どうもありです。もうね、誰も引き取れてないやん。飲酒、はい、映ってない。これでもモンスターなんで、自分今モンスターなんで余裕です。収めました。はい、今日何するんですか。というわけで今回は久しぶりにカロムやっていきます。やった。前回ね、お母さんとカロムやってみたっていう衝撃の動画が上がったと思うんですけど。でそんな面白い動画が世の中にある。はい、あの実のお母さんと昼間からカロムを 3,4 戦する動画がね、すげえ上がってるんですけど、 YouTube って何でも上がってるね。はい、ぜひ、ね、右上のカードからね見てみてください。違いない、面白いよそれは。まあ2ヶ月ぶりぐらいにカロムで遊んでいくんですけども、まあ、今回の相手はレオトイさんということで、まあ、レオトイさんが出てる動画ならカロムとは、カロムだからこそ動画再生回数いくんじゃないって人の意を狩るなんてやるんですね、はい、友達ですから。まあでもね、レオさんの方でもカロムやってるんですよ、50分ぐらい。間違いない。今回はちょっとね、まあ、マルチっぽい要素を含ませたいなと思いまして。お、英語禁止カロム、ありがちありがち。でもそれ以上は思いつかなかったカロムでやりましたしね。なんか自分でこのアタッカー作るのはレオさんの方でね、うん、ちなみに英語禁止カロムっていうことで一個気になるのが、うん、カロムは英語なのかっていう。あ、もうカタカナだったら英語です。だからナポリタンも英語です。なるほど。はい、前回のカロム動画見てるからいいよね、もうルールはね。見てる？説明して見てる？見てます。それ見た人かレオさんの人しかいないはずだから、うん、そしたらもうみんなカロムのルールは知ってます。しかももう知らなくても見てればわかるからね。そう、カロムは。で、英語言ってしまった場合ディフェンダーが1枚復活してしまうという。なるほど。ペナルティーでいきます。なるほど。これで勝った方がカロムキングということで。すごい英語だけど大丈夫。カロムキング、まだ始まってないんで。まだ始まってない。なるほどね。はいはい、カロムキング目指して、はい、やっていこうと思います。最初はグーじゃんけんぽい。あやこでしょ、あやこでしょ。うん、いきます。あ、ちなみにもう禁止なんで。うい、おお、いいんじゃないですか。いいね、いいね、いい。さあ、やぶないよ、やぶない。いや、危ないよ、うん、やぶないから触れないよ。あぶねー。おー、あー、おー、ありがたい。やっちまいまい、やっちまいまい。違うよ、今のは別にあれじゃないからね、カタツムリとかじゃないから。ああ、なるほどね。うん、これもう勝っちゃうよ、こっから。うん、あ、無理でした。無理です、そんなうまくいかないですよ、これ。めっちゃ、いやもう無理だよ。やだね。いやもう無理、無理だよ、無理だね。うん、不審だよ。危な。あは、あは、あは。柔らかめのね。よし、いやこれきつい。やりました、やりました、やりましたけど、まあまあまあ、今これ勝ったよ。まだ、ね、ほらね、ちっとも勝ててないんですよ。めっちゃ下手になった。そんなことある？あります。お、そんなことある？あります。お、
ねえ。やったぜ。マジで意味わかんない。それはやったぜ。よりによってだよ。これもう勝ったよ。3回目。いや、キビーベア、キビーベア、キビーベア。そいつは何だ。てか、ベアは英語では違う違う、それはクマでしょ。え、キビーベアはだってもう違う違う違う、あの、トサメ。え、トサ生まれ。実はね。あ、そうだったのね。千葉県土佐市だから。ほら見ろ。なんだほら見ろ。なんだよほら見ろってよ。勝っちゃうよ。勝っちゃうよ。無理でしょ。普通に無理。普通に無理。うわぁ。惜しい。うわ、よーし、ラッキー。あ、うわぁ。でもよかった。ちょっと心の中でこれ言わないんじゃないって思ってた今。何にも面白みのない動画が一本出来上がるとこだったもんね。すげえよかった。きつくね、これ普通に。惜しい。イエイ。やば。大丈夫かな。 IQ が下がってる気がする。あハハハ。一個も意味わからん。勝手にどんどん積んでいくもんな。無理。気をつけて、本当にお願いします。はい。危ねえ。いいよね、危ねえは日本語だよね。くそ、待ち。今のダメ。今のダメですか。え、ナチは隠れ英語が続くでしょ。あー、弱すぎるかもしれない。レオさんのレオは知らない。ねえ、違う、何、どうしたの。違います。いや、びっくりした。見どころの作り方雑すぎる。わざとじゃないんです。お願いします。信じてください。あー、負けちゃう。いや、一個も意味わからん。バカすぎる。違うんです、違うんですよ。信じてくれよ。マジか。え、やば。そんな勝ち方ある。もしかしてアメリカ人これ。絶対ちげえ。さあ、2戦目やっていきます。いった、殺しに来た。めっちゃ自分の出たわ。が、確かにこれはどうしようもないよな、これはな。うまっ。やるね。おお、おお、おお、いえ、やば。しゃー、しゃべるまでもねー。